定刻になりましたので、ただいまよりオリーブの木記者会見を始めさせていただきます。本日の記者会見の流れでありますけれども、幹事長が司会をさせていただきまして、代表京都大学からの挨拶の後、二次公認を発表させていただきますので、どうぞよろしくお願いします。二次公認の後に記者の皆様からの質疑応答と、その後は写真撮影の時間もお取りさせていただいておりますので、どうぞよろしくお願いします。それでは幹事長をお願いいたします。皆様こんにちは。本日は大変お忙しい中、私どもオリーブの木の第2次公認広報予定者発表記者会に多数お集まりいただきました。誠にありがとうございます。平和の党代表でオリーブの木幹事長を仰せつかっております千葉県議会議員の西尾健一と申します。今与党にも野党にも期待できないという声が広がっております。先月の時事通信社の世論調査では支持政党なしがなんと 59.6%、 6割近くございました。ですから私たちはそういった支持政党なし層の少しでも受け皿となるべく、4つの政治団体、自由国民党、新党憲法9条、そしてピープルパワー、そして私の平和の党、この4団体が力を合わせまして、オリーブの木を先月5月20日に結成した次第でございます。それでは代表の自由国民党代表でオリーブの木代表の小林光希先生に一言お願いいたします。皆さんこんにちは。ようこそお越しいただきました。誠に、ありがとうございます。今幹事長の方からお話がありましたように、与党にも野党にも期待できない、そういう多くの国民の皆さんにこれならどうかというそういう思いで立ち上げたオリーブの木でございます。ただ参議院選はね、ご承知の通り10人以上立候補しませんと政党になりませんので、10人以上の立候補を本日決めましてですね、発表させていただき、また皆様方にいろいろとご指導いただきたいと思うところであります。とにかくこのいろんなところが集まったわけですけどね、共通の目標は今の政治が言わないこと、誰が見てもね、消費税がこんなに高くなっておかしいという政党がないんですね。それは不可能ですけども、当時の政権にあった民主党が当時の野党であった自民党公明党と一緒になって、これが今野党が逆になりましたけども、こういう大政党が消費税は上げましょうということを約束しましたので、今更ね、景気が悪くてちょっと10まで行くのは待ってくれと、しかし8を下げることは言えないんですね。こんな不幸なことは日本にとって私はないと思っているんですね、と国民は思っている。なぜならば昔の日本はどうだったか、消費税なんかなかった頃ね、日本は税収で何の問題もなかった。それはまさに日本人の心の中でお金がちゃんとある人はね、税金を納めてもらおうという中で、この税金の負担ができる企業の収益、法人税ですね、これをしっかりといただいていたんですね。所得税と法人税、2税が日本の税制の中心で何の問題もなかった。そして消費税はそれを福祉に、もっとお金がかかる、負担する意味で、国民の皆さんに広くご寄付をお願いするということでですね、数パーセントにとどめる、これが私がいた頃の自民党でありました。今私が追放されましてからですね、自民党もすっかり変わっちゃって、アメリカの金融市場に馬鹿するという政党になったんですね。政権交代したら民主党もなんかそうなっちゃったみたいで、どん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 と消費税を上げて、ね、なんか皆さんには国の財政の赤字を消すなんて言ってますけどもね、そんなことはないですね。財政なんか赤字消えてませんから。ただ単に法人税の税率を下げるためのみね、消費税を上げたんですね。ですからもうみんな大企業が全然法人税税金払わないわけですよ。10兆円もね、税収が下がっちゃった。その10兆円を補うためにじゃんじゃんこの消費税を上げてきて今8になったんですか。こんなおかしいことはないって国民が思っていても、そういうことを言う政治家がいないわけですから、代わって我々は消費税を下げましょう、ちゃんと法人税をいただきましょう、アメリカの金融資本の圧力に屈することはないじゃないですか。
アメリカは、ね、向こうはどんどんと配当を喜びますので、税金を配偶株の配当に、企業収益や配当に回してお金ちょうだいと言ってるわけですよね。そういうことに乗らないということから、やっぱりアメリカに対して物を言おうということが対米自由層の中にあるわけでありまして、これはまあ東京の空もね、アメリカに占領されてて、もういらなくなった旅行タクシーがあるためにね、反乱自由に入ってこられない、こんなね、情けない国はないわけでございまして、もうそろそろ米軍にも引き止めいただきたい、自衛隊がある以上自分の国は自分で守りますから米軍いりませんというようなことをですね、はっきりと謳う、そういう独立国の政党としてオリンの日はね、していきたいということが、この大きく皆さん方が意見が一致しているところでございます。それと大事なことですね、これから今10人を超えてですね、どんどん公認候補者を増やしていくつもりですというのはね、うちの政党はオープンですから、どうぞどうぞね、普通に考えて、このぐらい今言ったことは誰でも賛成する人多いわけですから、これさえご賛成いただければ、今集まっている方々もいろいろとね、個別意見がありますけども、どうぞご自由に意見をお持ちで結構です。ただ今言ったちゃんと消費税は下げますとか、アメリカに対してね、ものは言えますというようなことをもうやりますと言ってもらえば、どんどんオープンにね、来ていただこうと思います。私もこの日本の政党がもっとオープンになったらいいと思うんですね。私なんかこの前に自分の経験で石原新党に入ることをした時ですけど、まあこれちょっと名前が出ますのでオフレコにこれだけしてもらいたいんですけど、この大阪の橋本さんとかいう人がね、どこのご自身ですか代表でやってきてね、小林コーチも絶対に入れるなと、ね、言って、維新は当時勢力がありましたんで、多分残念ながらね、私を切った方がいいと思って切られちゃったんですね。うちはそういうことやりませんからね、私ぐらいの立派な人物が来たらですね、どうぞ、ね、私は希望を入れない政党なんてね、まあ私が行きそうもない政党は別ですけども、私は入りたいって言ってね、入らない政党なんてね、この日本にあるとは思えない、それを平気で、ね、橋本っていう人ですか、大阪の人、維新はね、あいつが来るのはダメだと言って切っちゃう、いうようなことはうちはしませんのでね、私程度で十分ですから、どうぞ我が党に来てもらいたい、これはもう振り込みしていくみたいですが、このぐらいさせていただきまして、代表を務めさせていただきます小林幸喜のご挨拶といたしました。皆様よくお越しいただきました、誠にありがとうございます。はい、ありがとうございます。続きまして、新党憲法9条代表でこのオリーブの木共同代表の天木直さんにご挨拶をいただきたいと思います。記者の皆さん、ようこそ今日はこの記者会見にお越しいただきました。ありがとうございます。5月中旬でしたか、我々4人が新しいオリーブ木を作ってですね、記者会見を開きましたけれども、今日7名の正式な参加者が現れ、晴れて10人揃ってですね、国政に打って出ることができました。まず最初にこのオリーブの構想を提唱した西尾千葉県会議員、今幹事長ですけれども、厚くお礼申し上げます。そしてこの困難な挑戦に心よく引き受けて、代表を引き受けていただいた小林幸喜先生にお礼申し上げたいと思います。代表からすでに決意表明あった通り、このオリーブの木の最大の目的は、与党も野党も今の政党政治家では国民生活を救えない、何とかしてほしい、こういう国民の思いの受け皿になる。そしてその共通のテーマが対米自立と弱者の生活を守る。いずれも小林幸喜代表が言ったように、根本には日米関係があるわけです。私は新党憲法9条、つまり憲法9条こそが日本の政治哲学の最高位だと、日本の国税だと、これを主張する政党を作って、まあ、3年間活動してきました。今ここにオリーブの木ができて、私もそれに参加して、そして選挙に出ることができて、この思いを訴えることができました。私は今度の選挙でただ一つ、どの政党政治家も言えないことを訴えて国民に問いかけようと思っています。それは一言言えば安保反対、
日米同盟から決別して日本はアジアと共存共有を図る、これこそが唯一の日本の将来の展望を開く外交である。それは安全保障のみならずですね、我々の暮らしを良くする、どれだけ多くの血税が無駄なアメリカの戦争のために、あるいはアメリカ金融資本主義のために使われていったか、それは今ではもう自明です。自明だけれども、誰一人として本気でそのことを改めようとしない。そして日米地位協定改定、これはみんな言い出します。国民民主党の玉木議員もこれに掲げています。全国知事会の知事も全会一致で決定している。だけど誰一人としてそれを実行しようとしている人はいません。なぜか、それは日米安保廃棄につながるからです。私は行動を移さないと何も変わらない、それを今度の選挙で訴えます。オリーブの木のいいところはですね、まさしく自分の言いたいことを言わせてもらえる、目的が一つであれば考え方が違ってもそれを包摂する。小林幸喜さんと私は安全保障に対する考えが違います。まるで正反対。よくぞ小林幸喜が天樹と一緒になるな、天樹がよくも小林幸喜と一緒になるな、こういう声があります。だけどもこのオリーブの木の最大のテーマは対米自立なんです。見事に私と小林さんは一致します。安倍首相には憲法を変えさせない。なぜか、今日本は主権がないんです。主権のない状態で憲法を変えても変えなくても何の意味もない。まず主権を取り戻す、これこそが小林さんの主張であり私の主張でもあります。小林さんはおそらく軍隊を持って国防を強化しようという考え方でしょう。だけども彼ははっきりと自衛隊は一歩も外に出してはいけない、専守防衛だ。まさしくこれこそがですね、今の政治が必要な政策決定です。まあ、私は今度のオリーブの木で私の思いを国民に訴えることができた、まあ、非常にありがとうと思っています。ありがとうございます。続きまして、ピープルパワー代表でオリーブの木共同代表の黒川パシックさんにお願いいたします。同じく、あ、すいません、共同代表を務めさせていただいております黒川敦彦でございます。一応参加団体としてはですね、今治家計獣医学部問題を考える会の共同代表として参加しておりますが、同じくピープルパワーというですね、今反グローバリズム の市民運動も主催しておりまして、まあ、そちらの方でも参加しておりますので、まあ、幹事長からピープルパワーの代表という紹介はありましたが、メディアの皆様向けには今治家計獣医学部問題を考える会の共同代表として肩書きを出させていただいておりますので、そちらの方でよろしくお願いいたします。で、まあ、今治家計獣医学部問題を考える会ということは割とメディアの皆さんは家計問題のことで知っていただいていると思うんですが、もちろんその私としては家計問題、まあ、森友問題も含めて森家計問題の追及を決して忘れているわけではないし、今も住民訴訟をやっておりますので、引き続き、真相の究明と新しい情報が出てきたのであれば、それをもとに、社会に問うていくということは改めて考えております。ただその家計問題ということにおいてもですね、まあ、要するに訴えたいのは反権力であったり反腐敗であったりするわけなんですが、今回のオリーブの木でですね、3つの項目に一致していたらみんなで広く連帯しましょうと、2つの項目に関しては先ほどからご説明があったんですが、対米自立、消費税引き下げ、もう一つがベーシックインカムの実現、この3つの項目ということを公に挙げております。このベーシックインカムの実現ということに関しましては極めて先進的で尖っているテーマだと思っております。場合によってはベーシックインカムなんていうのは反対だという人も多いですし、そもそもベーシックインカムって何だっていうことがまだまだ定まっていないと思っております。ただこのベーシックインカムの実現ということを通して私たちが言いたいのは、一つには反貧困、格差を埋めていく。でそれはですね、貧しい人のためにベーシックインカムをするということではなくて、そもそも資本主義の在り方そのものを考え直したいと。弱者救済のためのベーシックインカムではなくて、
私もともとその投資の業界におりまして、ベンチャー企業の経営とかも前職はしていたんですが、産業を強くするためにもベーシックインカムが必要である、むしろ産業を強くするためにベーシックインカムが必要だと思っています。今アベノミクスで、いろんな予算を組んで財政出動という形で、そのお金は主には大企業に流れていっています。大企業や一部のお金を持っている人のところにのみお金がぐるぐる回っていて、で先ほどからあるそのお金を持っている人とかお金を持っている企業というのは、いわゆるグローバリズムとかグローバル金融資本主義の中にどっぷりと組み込まれていて、今大企業は、回ってきたお金を内部留保として溜め込みすぎていたり、株主配当を増やしているのはいいこともあるかもしれないんですが、その株主配当はかなりの部分が株主である外国資本に流れてしまっていると。本来国内で回っていくべきお金が回っていない。それによって若い人たちのところに資源がいかない。つまり若い人たちが育たないということは、企業が育たない、事業が育たないということだということを強く訴えたいんです。で、ベーシックインカムを通して国民に広く予算を回していくことによって、その人たちが物を買うんですから、最終的には大企業や国全体が潤うことにつながっていくということで、アベノミクスの中でも第2本目の矢で財政出動をしているんだったら、今日本においてもお金はいろんな面で回っていると。その回ってる先を大企業ではなく、一部の既得権益者ではなく、広く国民に配ることによって国全体が強くなる、国の経済が強くなる、そういう意味でのベーシックインカムの実現ということを強く訴えて、私個人としてはこのオリーブの木の中でそのベーシックインカムについて、最も主体的に、これからも訴えていこうと、選挙戦通じて訴えていこうと思っております。どうかよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。今ご挨拶いただきました3名、憲法については考え方が違っておりますけども、それでも安倍さんの会見には反対、専守防衛という点では一致しておりますことをご報告させていただきます。で、先日行いました第一公認発表、ご挨拶いただいた3名の方がそれぞれ比例代表で出る予定なんでございますが、お一人だけ差し替えがございまして、東京選挙区から立候補予定でございました小林浩樹先生、比例代表の方に回ることになりましたので、ご報告させていただきます。それでは、第2次公認候補予定者を発表させていただきます。まずはじめに、神奈川県選挙区橋本大志さん、ごめんなさい、榎本大志さん、よろしくお願いいたします。公認証書を授与させていただきます。公認証第25回参議院議員通常選挙神奈川県選挙区候補者榎本大志、右公認する。令和元年6月17日、オリーブの木代表小林浩。はい、頑張ってください。それでは、一言ご挨拶お願いいたします。大臣候補として、ただいまご紹介に預かりました榎本大志と申します。本日はお暑い中、お忙しい中、こちらの記者会見に足を運んでいただきまして誠にありがとうございます。私の思うところは、選挙を身近にする、供託金が高すぎる、ここを、中心に訴えていきたいと申します、思っておりますので、ぜひともよろしくお願いいたします。続きまして、愛知県選挙区から橋本蓮さん、よろしくお願いします。公認証書は後で、渡しますので、一言お願いします。皆さん、こんにちは。橋本蓮でございます。榎本さんほど美男子ではございませんが、主張は、しっかりしてるんじゃないかなと思っていますが、
私はそこの旗にもありますように、橋本弁ということは、託成分課税をやれと、いうことをですね、中心に会計、事務所としてもずっと訴え続けてまいりました。まあ、今回、一つは年金の話がございましたけれども、まあ、この年金の、問題というのは、いろいろな問題をですね、投げかけているんじゃないかなと思います。まあ年金収入と年金支出というのがあってね、まあ、要は物価スライドとか、そういうことで、デフレになってもまた収入も減る、それから支出も減るんで、まあ、ここは財政的にそれの問題ないんですけども、まあ、インフレになってですね、マクロ経済スライドというのが発動されたのは、この15年で2回しかないんですね。まあ、それほどこれ、経済成長してこなかったというのが一番大きな原因ですね。まあ、だからかなり穴が開いちゃったということです。だから経済成長させないといけない。まあ、しかも今度はいろんな方がですね、福祉について物語ることが多いと思います。まあ、そういう中で、この政策が財源が一体何なのか、そしてその財源が経済成長にどう結びついていくのか、まあ、こういうことを私は強く各政党とですね、討論会等を通じてですね、またはいろんな街頭演説を通じてアピールしていきたい。そして、まあ、喧嘩したいということですね、つまり。でこのオリーブの党は、要は私みたいに自由なことが言えるっていうのが、まあ、一番私のメリットですね。まあ、つまり私も民主党の時に消費税に反対しました。まあ、それで党員拘束に反したということでクビになっちゃったんですけど、まあ、そうはならないということを期待はしております。まあ、ある意味ではアメリカ並みの党員拘束がないというその自由さの中で、自分の思うところをですね、徹底的に今既存の政治家にぶつけていく。まあ、既存の政治家なんてもう僕も一回やってみたけど、あんなおいしい世界大事です。はっきり言って。1億円記者給付もら、ね、含めてもらっていて、それから議員定数増やす、そして議員年金復活言ってるんですね。一方、我々は、これはもう 30% 貯金ないよと。470万以下の人が大体半数以下なんですよね。400万以下。まあ、だから、私は議員に400万から出発してもらいたいと思います、すべて。そして、1人当たりの要は成長性、まあ、今、日本は2位から4位から26位まで落ちちゃったんです、まあ、そういう意味と、まさに1人当たりの成長性というものを26位から25位にしたら、その議員に100万円増やすと、まあ、いうような案ですね。まあ、いわゆる成功報酬としてはないというということですね。まあ、400万がちょうど最初の金額としてはいいんじゃないかと思いますよ。まあ、グリーン車ね、もう使い放題なんですよ。もう隣でね、私も経験しております。満員電車でね、時間に間違えられたりね、してるのに、グリーン車で国会議員が、まあ、要はプリングを起こしてると、まあ、いうような世界を見るとね、全く違うなと思います。まあ、国会議員というものの、と我々とも思いが全く違う原因が、庶民感覚になっているということをまず訴えたいと思いますね。またあと一体訴えたい。またよろしくお願いします。はい、ありがとうございます。続きまして、京都府選挙区から三上隆さんが立候補してくださいます。よろしくお願いします。ご紹介をいただきました。京都の三上隆でございます。京都に、本部を置く世界平和の会、これ政治団体でありますが、代表を務めております。私は今、先ほどベーシックインカムの問題などいろいろ問題提起されています。いずれも重要な問題でありますが、今最大の問題は平和の問題ではないかと思っているんであります。21世紀、もう我々人類は愚かな殺し合いをもうやめなきゃならん時に来ていると思うんであります。残念ながら世界情勢は見る限りむしろその逆の方向に進んでいっています。じゃあ日本はどうしたらいいんだ。世界でただ一つ原爆の洗礼を受けた日本こそが世界平和をリードしなきゃならないと思っているんであります。今こそ我々日本人は立ち上がらなければならない時が来ていると思うんであります。今回のこの選挙で、もちろんオリーブの木の皆さんの、大
対米、自主独立、これに通ずるんでありますけれども、今の日本政府がアメリカとの同盟に依拠して日本を守ろうとする、決してそのことを先駆けでは否定するつもりはありませんけれども、大きなビジョンで考えた場合、日本はそんな道を歩むべきではないんです。まさに日本としては世界平和をリードしなきゃならん、こう思っていくんです。日本にとって大きな問題、もう一つ人口減の問題です。これも抜本的な対策を講じなきゃなりません。今日はそれを触れる暇がありませんけれども、とにかくまず第一は平和であります。このことのために私は全力を挙げたい。私は戦争中陸軍要大学校におりまして、もう一年戦争がついたら特攻隊を頂戴くださいました。まあその経験、それから朝鮮戦争の時は私は当時の厚生省軍局から、特別な、まあアメリカ軍の指令もあったんでしょうけれども、我々軍の学校の元生徒に対して、特別召喚がありまして、日本の国は危ない、出所は振って警察呼びで応募するってなことが激務が来まして、朝鮮戦争に備えて私警察呼びで行ってきました。ただその経験から考えてですね、残念ながら今の自衛隊はアメリカ軍の指揮官です。しかしこのような状態でね、本当に我が日本が世界平和をリードすることはできません。そういう意味で、良い意味でもアメリカとの自主外交を展開しようというオリーブの木の皆さんの意見に賛成であります。そして我が日本はできることならば、沖縄問題象徴されるような問題、どうしたらいいのか、日本ははっきり、日本国民も日本政府も決断をしなきゃなりません。アメリカの核の傘から抜ける勇気はありません。またじゃあ日本はどうやって国を守るのか、まさにヨーロッパ共同体じゃありませんけれども、東南アジアの共同体、まあ日本はかつての侵略国でありますから必ずしもウェルカムではありませんけれども、そのアジア共同体に加わって日本の国を守っていくという立場に立たなきゃならんと思っているんであります。そういう意味で今のも日本政府のアメリカ一辺倒の言い方は僕は間違いだと思っているんであります。まあそういう意味で今回のこの選挙で何を訴えたいか、まさに21世紀、もう人類は愚かしい、殺し合いはやめないか、そのために世界平和をどう実現するか、それは我が日本を置いて他にないと思うんです。今こそ我々日本が、日本人が勇気を持って立ち上がる時だと私は思うんです。まあそういうことを今度の選挙で訴えたいと思っています。はい、ありがとうございました。続きまして福岡県選挙区から浜竹真一さんをご紹介いたします。どうかありがとうございます。わざわざ皆さん私たちのためにお越しいただいてありがとうございます。福岡県、もともと筑紫野市議をやってました、3期やってました浜竹真一です。私はですね、今回対米自立という形でこれ皆さんご意見を集まっていただいたんですが、私はですね、国政選挙3回目です。1回目が2005年の選挙でしたが、その時に電磁改革要望書というのを初めて日本で最初に選挙公報に書いた人物です。まあ補欠選挙、山崎拓人の補欠選挙でしたから時期的なものがあったと。その後小泉さんの選挙がありましたね。ですからそういう時期の問題もあったんですが、最初にそれを明らかにしました。多分そういうことで私を評価していただいたのかな。そしてその次は2012年だったんですが、まあそれも、まあ、実は2回落選しますが、それは日本未来のというところから出させていただきました。そして今回こういう声をかけてもらったんですが、まず対米
まず自力をつけること、一人一人の人間が自力をつけること、2000万の今問題が出てます、月々5万足りない、これやっぱ自分たちで働いてお金稼がないといけませんよね。ですから一人一人が輝いて仕事ができて個人経営、家族経営ができる社会、そういう社会にしていきたい。そのために何をするか、2つあります。福祉と教育です。私はその福祉と教育をの視点でですね、今回の選挙、福祉と教育が大切だ、でそのことがみんなが豊かになるんだ、そういうものを訴えていきたいと思います。私事ですが、実は私は身体障害者の1級でございます。実はファローという、ファロー4兆症という病気で東京女子医大に入ってて、昭和40年前ですが、もう42年ぐらいで死ぬと言われていました。ただおかげさまで福祉が発達して私は生き延びています。残念ながらペースメーカーを入れることになってしまって、病院との縁は切れませんが、そのような私が市議を務めさせてもらって、皆さんのために役に立つ。そして私はですね、教育と言ってますが、ちょっとですが YouTuber、 教育系 YouTuber でですね、一応100万再生回数を、私高校の数学の授業動画を出てて、これ誰でも見れるんです。ただで見れます。そういうことをやってます。しかし僕はその時福祉がなくて死んでたら、そういう動画ないですよね。だから私はですね、少しでもそういう形で皆さんが助けてもらったんですから、まあそのくらいぐらいのことをしようということで、まあちょっと前後順番変わりますけど、私実はあの塾をいつも経営して、高校生を対象の理数専門塾を経営してるんですが、まあそういうことで食べていっております。要するにどんな弱い人であれ、まあ福祉ばっかりじゃなくて、受けるばっかりじゃなくて、みんなが出すことができ、それが日本人1億2000万全部がそうなれば、あんなにトランプ大統領忖度しなくてもいい、そういう社会になると思うんです。一人一人が少しずつ経済に関わって、そして強く生きていけば、中国も怖くはない、アメリカも怖くはない、そう信じてこの党でお世話になろうと思います。どうか、ちょっと長くなりましたが、福祉と教育を中心に、私浜崎真一は福岡県選挙区で頑張ろうと思いますので、どうかよろしくお願いします。ありがとうございました。はい、どうもありがとうございます。続きまして、東京都選挙区溝口浩一さんを公認いたしたのですが、今こちらに向かっております。ですから到着したいと一言ご挨拶をいただきたいと思います。そして、鹿児島県選挙区奥山雅樹さん、雅樹さん、残念ながらお仕事の都合で今日は欠席ということで、近々地元の鹿児島県で記者会見を予定されていらっしゃいます。続きまして、比例代表で小川学さん、一言ご挨拶お願いします。はい、この度千葉県船橋から、出ました小川真奈と申します。私はもともと平和の党に在籍しておりまして、この度、オリーブの日で一緒に頑張ろうということで公認をいただき、全国の比例区で、出ようと思っております。で私の、スローガンは、オリーブの木で歌っております対米自立と、それからベーシックインカム、この2本立てで訴えていきたいと思っています。で先週ニュースで話題になっておりました、例えばホルムズ海峡でタンカーが魚雷を受けたというニュースがありましたが、あれはトランプ大統領の使い走りで安倍首相がイランのところにレシバキに行って、そんなにそういうことになってしまったわけですよね。ですからそもそも対米自立をして、日本は日本で自分の国は自分で守るという意思があれば、あのような事件は起こらなかったわけです。それから、政治起こった年金2000万円する問題、これはですね、そもそも、年金制度ができたときに潤沢な資金をですね、オリンピアとかたくさん作ってお金を使ってしまった、その結果がああなってしまったわけですね。
でそれをあの補うための今回のオリーブの政策はタックス、ベーシックインカム、これであの足りない年金分は不足して解決をしていこうと思っております。簡単ではありますが全国で頑張りますのでよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。最後にあの講義点ですが、比例代表で若林明さん、その資料には書いてございませんけども、立候補を決意してくださいまして公認が決定いたしましたので、ひとまずご挨拶をお願いします。
私たちが目指す参議院というのは、そういう特に比例代表というのは、さまざまな意見、小さい声だけど真実で絶対忘れては見過ごしてはいけない意見というものを国会に届ける席だと思うんです。それを天木さんも私も、私はジャーナリストとして本を書いたりしてきましたが、天木さんも私もジャーナリストとして外野からいろいろ伝えてきましたが、参議院の席言ってるだけだとではどうにもならない。やっぱり国会に一議席でも、みんなで一議席でもいいですから取って、でそこで国会の中で窓から正していきたい。こういう首相がこういうご決断になるの仕方がないと思いますけど、でもこういう意見、こういう見方絶対忘れないでくださいということで、政治を少しずつでも変えていきたいと思います。最後にもう一つだけ、私実は6年前にみんなの党からまた参議院の比例代表で出たんですが、落ちてしまいましたが、その後ジャーナリストだけではなく国際 NGO の代表の仕事をしていました。それは腐敗をなくす国際 NGO の日本代表です。主にどういうことをするかというと、例えば日本企業がビジネスをしている、特に海外にビジネスに行くときに、例えばインドネシアで、鉄道を作ろうとすると、ある人のインフラ輸出作戦ですけれども、そうすると現地の公務員から賄賂を求められてしまうんですね。でそこで払ってしまうと、贈賄罪になって、これはちょっと複雑なんですけれども、アメリカの法律で、追徴金、罰金が60億とか70億とか100億とか払わせられます。大体日本の大企業というのは毎年アメリカのその件で捕まってアメリカに巨大な罰金を払っています。でもこれはよく聞くと、企業がお仕事取りたいから賄賂を配ってるんじゃなくて、日本の技術力ナンバーワンだから、技術面接で1位を取っていたとしても、でも現地の官僚が入札1位でも事務を進めないそうです。ちょっと省内をまとめてお金をくれないと上司を説得できないんだよねとか言って、入札で1位を取っても賄賂を払うまでは事務に取りかからない。そういったことを防ぐために、向こうがこういうふうに言ってきたらどうやって断りましょうといったような、研修などをしてきました。で日本のガバナンス、日本のコーポレートガバナンス、世界のコーポレートガバナンスを研究しながら思ったのは、腐敗というのはなくならない。人間に欲がある限り、またいろんな人が集まる限り、腐敗とかあとは無駄遣いというものはどうしても発生してしまうもの だからこそ、それを除去していかなければいけない。それは歯磨きとかお掃除のようなものなんです。人間が健全に活動している限りは絶対起こってしまう腐敗とか無駄、それを取り除くというのはすごく嫌がられる、でもそれは小さな仕事でいいんです。歯ブラシ1本でもいいし、畑1本でも、掃除機1つでもいい。で、私たちが私たちの働きが、この小さいけれどもちょっとこううるさくて小さいけれども、絶対本当の真実の声というのを歯ブラシ1本の力でもいいからちゃんと国会に入れることで、その歯ブラシ1本、小さな歯ブラシ1本でも国会に届けていただくために皆さんのお力賜ればありがたく思います。どうぞよろしくお願いします。どうもありがとうございます。それではお待たせいたしました、東京選挙区から立候補予定の溝口浩一さん、お付けたそうでございます。ご紹介いたします、溝口浩一さんでございます。早速ですが、一言ご挨拶お願いできますか。大変遅くなりましてすみません、東京選挙区予定の溝口浩一と申します。今回オリーブの木さん、準備から推挙いただきまして、おめでることになりました。何しろね、今、東京選挙区だけじゃなくて全国的にですね、非常に政治に対して、非常に、ね、不信が強い、そして政治に対する参加がですね、有権者の皆さんはまだまだ足らないんじゃないかなという危機感もありまして、その一助になればと思いましてね、溝口浩一立たせていただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。
失礼たいと思います。何か応援団長の小沢亮子様をご紹介させていただきます。なんか皆さん一言おっしゃってくださってお願いできますか。なんでこんなとこに座ってんだって皆さん思ってらっしゃると思うんですけど、出ろ出ろって言われたんです。出馬しろ出馬しろってこの間までテレビに出てたんだからどうせするだろうって安易なことを彼らは考えるようになってきて出ろ出ろって言われて、私の息子はそう言われてるんだけどって言ったら、もう誰もそんなこと2ヶ月テレビ出てなきゃ忘れられるって言うんだから、どうせ忘れられて落選すればこの次から誰も言ってこないから、もう思い切って出て落選しなさいってうちの息子は言うんです。バカなこと言うんじゃないわよって言って笑ったんですが、今お話を聞いてて、50年前私は埼玉県の浦和というところで市会議員に出たんですが、ただ何かあると選挙の時だけわーっと出てきて、あとは何をしてるのか分かんないっていうのはおかしいからちょっと突っ込んでやろうなんて言って演説したらなぜか当選しちゃったんですね。それから16年間やりましたけど、消費税の時にあれ甘くなかった、土井孝子さんが委員長の時ですけど、普段いくら言ってもその県税や市税について関心持たないのに、どうしてその新しい税金ができるっていう時だけこんな騒ぎをするんだって言ったら落選しちゃったんです。でもその落選っていうのはそれだけじゃなくて、午前3時ごろ小沢亮子 の事務所です、応援投票よろしくお願いしますっていう電話が浦和中に回りまして、それでうちがやってるんじゃないんですけど、それが原因で午前3時に電話をと、選挙運動をやるような非常識な人間はいらないっていうことで落選したんですね。だから誰かさん何党だか大体分かったんですけども、そんないろんなことがありました。で今私は黙っていろいろ皆さんの意見を聞いてて、やっぱりこういう人たちはこういう意見がある人たちが政治家にならないから日本はダメになってるんだというふうに思いました。と言いますのが、私は50年前に市会議員になったと言いましたけど、その時に一番のなぜ市会議員になったかって、さっきちょっと文句言っちゃおうかっていうのがありましたけど、一つは保育問題だったんです。浦和というところは非常に小市民的な町でございまして、東京に職を持ってて通っている人たちが、通勤をしている人たちが多いんですけど、8時半に市役所は始まるんですが、8時半に子供を預けに行って、そこから浦和からっていうと、その頃は短距離、列車っていうのもありませんでしたから40分ぐらいかかるんですね、東京まで行くのにと通えないんです。それでまた夕方も5時まで保育園はあるかと思うと、町の人たちが、お勤めをして商売やってる人たちが主に預けてるもんですから、2時半ごろは迎えに来ちゃうんです。そうすると東京で働いてるようないわゆるちょっと皆さんみたいな感じの人たちが子供を預けたとしたら、受け取りに来られないんですね。そういうので相当いろんなことを、なぜこんなペサロッチの時代でもあるのに、何しろ保育にかける子っていう、そういう子しか預かれないと、母親もいるのに父親もいるのに、なんでその人たちのために保育をしなきゃなんないんだっていうおじさんたちばっかりで、それでもう私になんか簡単に怒って、地主のおじさんのところなんか、あんたのうちの空き地にテントを建てて保育園にすると、それでもいいかって言って大喧嘩をしたこともあります。あの時から、それから高齢化社会になるって言って、あの時何を言ってたかっていうと、うどんなんかお蕎麦を作るかな、蕎麦打ちと、もう一つは焼き物ですね、壺屋なんかを焼く、そんなことをやろうって、そんなのんきなことを言ってて、高齢化社会って実際何だったのかって真剣に考えたことはないんです。でもいつもそれにたくさんの予算を使いました。あの時から今40年50年経って、そのたった2つだけでも何か変わりましたかって言ったら変わってません。だって保育がどこかで日本
たちは全く変わってない。しかも最近は勤め先でハイヒールを履くのを命令されている人たちがいるんだそうですね。それでそれをハイヒールをやめよう、辛くて大変だっていう、そういう運動が起こってるとか、なんか昔も今も変わらないなっていう気がしてるんですけど、そういうことをどんなことでも話し合って、これは国会でやった方がいいねって言ってくれるような議員さんが増えてくれることでしか結局解決ができないんだと思います。で、私はもう議員でも何でもありませんし、仕事ももうしないつもりでうちの設置電話外しちゃっているんですけど、その代わりいろんな運動隊が東京にあるのを知って、かなりたくさんいろんなところに顔を出して聞いています。こんなにいろんなことを考える人たちがいるのに、なんでこの安倍さんが言うんだろうって不思議です。本当にどうかあんまり、私がガーガー言うとおかしいですけれど、こういう方々のが大事。昔はね、自民党って中でいくつも派閥があったから、お互いに遠慮し合ってバカなことを言わないように相当ブレーキをかけながら議論してたんですね。私なんか米兵連出身で過激派なんて言われたんですけど、一番声をかけてくれたのは自民党の人たちなんです。うちの前を、私の事務所の前を通るとき降りて声かけてくれたのも自民党の人たち。その人たちは今もういなくなって、その、野党がその時の自民党みたいにバラバラになって、だけどなんか節操がない喧嘩をしてますね。これぜひ、この細かくてもいいから、いろんな党がこういうオリーブの木で一応考えは違うけれども、ここのとこだけは手をつなごうというようなことをぜひぜひ実現してほしい。50年間私はその政治はきっと見てきましたけど、悪くなる一方です。それでもう芸能人やなんかの細かいことをぐちゃぐちゃ言ったり、そんなことにエネルギーかけて、きっと日本は言論の自由だとか人権だとかっていうことが守られていないと私は思います。ぜひ小さくて名前ももちろん知られてない人たちが集まってるわけですね、この小林さんと天木さん以外は。で、ぜひこういう意見を持ってる人がもっとどんどん出てくれることが国会は大事なんだって、そういうふうに思っていただけたら本当にありがたいと思います。ぜひ取材をして、こういう運動がやっと日本にも出てきたんだということを広く知らしめていただけたらよろしくお願いします。メディアのおかげで、例えば小池百合子さんなんか当選しました。あの時すごかったんです、私の周りも女の人たちの期待が。今はもうみんなもげんなりしてますけど、だから本当にこうバーって持ち上げたりなんかする力を持ってる人たちが本当にこういう話を聞いて、なんとかこう活動できるように助けていただけたら本当にありがたいと思います。長くなりましたがどうぞよろしくお願いします。だけごめんなさい、私の父はいわゆる財閥の何て言うんですか、市の承認のところ の, 社員だったわけですけど、戦争が終わってから給料も全くなくなり、本当にひどいどん底生活をしました。生活保護を受けたこともあります。そういう時代を経て、私は子供の頃からですけども、絶対に戦争はどんなことを言ってもダメだし、隣の国と仲良くしようっていう努力をしない政治家っていうのは、私は政治家ではないと思っています。そこのことだけは何があっても譲れません。そしてこの人たちも若い人たちが一生懸命いろんなことをお考えになってるんで、とても今日は希望を持てました。どうぞ本当によろしくお願いします。温かい力強いお言葉ありがとうございます。立候補の方もぜひ前向きにご検討よろしくお願いいたします。それでは質疑応答に入りたいと思います。どうぞお手を挙げておっしゃってください。
承知の通り、選挙が終わった後、政党になれるかどうかね、選挙戦を10人立てれば、以上立てれば政党扱いですけどね、終わった後、政党になるかならないか、非常に重要ですよね。政党になるためには、なんですか、2% 上国が言われて、5000万人ぐらい投票したら、日本中100万票ぐらい投票してくださいみたいな。ということの中で、皆さんから、私の知り合いは、日本中に、あるだろうと言われましてね、ぜひ、その日本中のに、このオリンピックの PR に走ってくれということで、私はもうずっと東京のことしか考えてなかったんですけど、地方の方への訴えをした方がいいと皆さんに言われまして、だったら、全国で日本中を走りましょうという思いで書いただけでございます。あとどういうことかというのはあまり知れませんので、前回の記者会見で山本太郎さんと畑山由紀夫さんの名前が出たのは私でした。であれはアドリブでですね、他の人たちの了承を得て話したわけじゃないんですけれども、しかしまさしくオリーブの木というのはですね、既存の政党政治家、今度の選挙はご承知のように安倍一強対野党共闘なんです。ですからそのどちらかに注意しないでですね、そして政治的な活動をされている人はまさしくオリーブの木に結集すべき人たちだということで、私は勝手に名前を申し上げました。後で批判されて、若干無責任だったんですけど、しかし私はもし立山さんにしても山本太郎さんにしてもですね、新しい政治を作るという思いが本物であればですね、彼らが言っていることは私たちが言っていることも全く同じですから、ぜひ参加していただきたいと、この思いでですね、メッセージを届けるために言いました。本日は全くありません。下げということで一致しているというお話だったんですが、黒川さんにですがですね、ベーシックインカムということも挙げられていたんですけども、このその対米自立消費税下げ、ベーシックインカムの実現、この3つでという理解でいいですか。はい、この3つ、それとあと自由国民と新党憲法9条ピープルパワー、もしくは今治掛け問題を考える会と、電話の方の4つということなんですけども、すいません、ご紹介では、臨床管理者のご紹介では、ピープルパワーだったんですが、ちょっと違うことを言われて、どこの4つが一緒になったというか、一応聞いたりするようにな今治掛け獣医学部問題を考える会で大丈夫でございます。掛け獣医学部問題を。自由国民党新党憲法9条今治掛け獣医学部問題を考える会、平和の党、この4つ、はい、第1次の記者会見の時にそうなってますので、はい、もちろんピープルパワーの面々も実質的に協力はしてもらってますが、はい、ちょっと2つも書くのもあれですので、はい、あともう1つだけ、この4団体は全て政治団体の届け出はされていますでしょうか。すみません、獣医学部問題を考える会は、市民団体でございます。はい、ではその、3つの政治団体と、1つの市民団体の 4団体で結成されている。はい、分かりました、ありがとうございます。
日新聞の宮原と申します。よろしくお願いします。今回の二次公認の発表によって、比例が全部で5名となったと思うんですけれども、まあ、比例の方ではどのぐらいの票数を取って何人を、当選させたいという目標等はありますでしょうか。まあ、それは公式答弁としては5人出すんですから、5人みんな当選させていただきたい、500万票と答えるべきなんでしょうけど、まあ、これからも立ってくる人もいらっしゃるし、立った人が全部当選ということよりも、まあ、どう見てもですね、数百万票は、人は PR が行き届けば、今のままじゃダメだという方が賛同されたと思いますので、多ければ簡単に譲りますね。しかし悪くても3、400万票は出るというふうに私は思っています。他に質問がある方がいらっしゃいましたら、大丈夫でしょうか。それでは記者会見を終了させていただきます。この後ですね、候補者、候補予定者の皆様の写真撮影をさせていただきますので、お声をかけていただければ対応させていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。